動物完全大百科。噴火するまで、噴火じゃなくて噴火。羽化だよ。目が可愛いね。蜂みたいな尻尾だね。蜂みたいな尻尾だね。生まれたら白くて可愛いのよ。でね、昔さ白くてで、じゃあ今日はセミの抜け殻がない抜け殻を着てるセミを見ましたって見れるね。白くなるまでだよ。食べないよね。そのとこまで行けないから多分一番目で終わる。そして生まれちゃうの。そう。すぐに
す